林文子慰め1美しい東京の街もこの数ヶ月の激しい変化で根こそぎ変わってしまいあの見果てぬ夢のような悲しい都会の営みがもう何もかも微塵に砕かれてしまった。 歩いている人たちは長い戦争の苦しかった残酷な思い出に若い人まで表情のどこかにしわを作って苦みと落胆とでぼんやりした姿で歩いている戦争のために大方の家がなくなったことはもちろんだけれども第一食べることが極度に苦しくなり をして買えば小さいイワシ一つが買えないこともなかったけれどもそんなイワシが1尾40銭もするというのでは全くべらぼうなことになってしまっただけど今はもうあの苦しい戦争も終わって穏当な秩序が少しずつ息を吹き返してきているとして、 都会に家はなかったけれども重吉も家を持たなかった浅草で家を焼かれて孫の清子に別れてからはすっかりとりぽっちになり静岡の弟のところへ行ってみたのだけれどこれも子だくさんで貧しい生活だったので重吉は2週間くらいしてまた東京へ舞い戻ってきて。 間もなくの終戦であった家はなかったけれども重吉は終戦となったことにほっとするのを感じた矛盾到着の葛藤を引きずったまま大きな敗戦の前に日本という樹木は本当の神風にあおられているようにたくさんの哀れな落ち葉を辺り一面に振り払っている。 一枚の落ち葉である重吉もぼうぜんとこの時代の中に生きてゆかなければならないのだ四谷の駅の前で重吉はしばらく辺りを眺めていた下町と違って焼け残りの一偶がところどころにこんもりと樹木に囲まれている御所の建物も 並木の向こうの霧の中にけぶって見えた重吉は家というものを美しいと思ったまとまって清潔に立っている家を見ると重吉は人間にとって家というものは最大のぜいたく品だと思わずにはいられないあの家の中には女がいる 私の家だけは焼けなくてよかったわねと言いそうな女たちが疎開先から荷物を取り寄せて幸福げに荷ほどきをしている姿がありありと心に浮かんでくる重吉は昨日日比谷の公園の中で拾ったたばこの吸い殻を出して竹のパイプに刺した外国人が捨てたのであろう火をつけると いい匂いの煙が漂ってゆく重吉はだんだん吸い殻を拾うのが名人になり盛り場を歩けば5つ6つの吸い殻を拾うことができた山の手の焼け残りの家を眺めながら重吉は清子のことを考えていた無性に清子に会いたかった3月9日の夜 別れたきりである。小柄だけれど肉付きのいい笑うとこつぶな白い歯が清潔そうでかわいい娘であったまだ十七だったので十吉はもう生きていられるわけはないと思っていた用として様子が分からなかったし自分たちの逃げた隅田公園の辺りにはたくさんの死人も出したりしていたから。 ボロボロの電車が走ってゆく。軽快なジープが走ってゆくたそがれ近い焼けた町は霧のようなもやをかぶっているせいか灰色のコンクリートや赤いレンガの崩れたのがかえって美しい眺めになっていた重吉は腹がすいていたのでたばこを吸うとグラグラと目がまいそうであった 歩くことが苦痛だったけれど止まっているわけにも行かないのだ5日目ぐらいには友達の家へ配給のものを取りに行かなければ宿なしの重吉には食っていけないのだ友達の家は四谷のタンス町にあっていまだに豪車生活をしていた地下生活は家族中の体を悪くしていったけれども バラックを建てる金もないのでズルズルとその日暮らしで穴の中で寝そべっているより仕方がない以前はタンスの職人だったのだけれど太田の飛行機会社に職行に取られて終戦と同時に校舎に変わり果てた我が家に戻っていたのである重吉も古いタンス職人であった2人とも釣りが好きで よく誘い合っては泊まりがけで釣りに行ったものであった「<に>父さんいるかね?」ああ十吉さんかい穴の中から顔を真っ赤にした藤三郎が出てきた骨組みががっちりしていて まるで重吉の息子のように若々しかった重吉よりずっと若いのだったが重吉の五十七というのは嘘のように思えた老けてまるきり七十の老人のような枯れ方なのである頭髪は汚くはげていたし前歯は抜け落ちて顎がとがっているのが年を取った犬のように見えた さすが職人だけあって十吉の生き生きしたところといっては大きな手のひらぐらいのものであろうか手以外のところはすっかり憔悴しきっているのだ面白くねえからいっぱ杯やっていたのさおうそりゃあ合議だ闇酒かねまあそんなもんだな 五五八十円で買ったんだが安いそうだ穴の中は三畳くらいのものでごちゃごちゃと荷物を押し込めてあるので狭くて座りどころもないようだった壁の板は白い粉を吹いてしまって指で押せばボコっと穴が開きそうに腐りかけているまるきりどうもこうもねえ世の中になってしまったなあ。 1かんめが15えんときたがよくせけんじゃやってゆくよね。まったくだよ。だけどなあ父さんむかしはよかったね。かねいちではたらいてかえりは市場でさんまのひとさらもかってさおまけにバナナも10せんがとこかってかえりゃげっぷがでたほどくえたもんだぜ。 まるきりおばけみてえなもんよ。でねえでねえと思っていたおばけがでてきたようなめっぽうふしぎなこんこんちきというよのなかにかわりはててしまった。おまえはまだかみさんもこどももあるがおれはきよこにゆかれてなにもかもけりというわけさ。 ただ生きているってものでね。でもまあ面白いものだよ。これで死んでしまいたいなんて少しも思わないんだがね。1人ぼっちで寂しいからええー、くそ。死んだ方がましだ。なんては少しも考えないね。第一ありがたいことには。 なにもおもってみたことがねえんだからねえ。いものふかしたのをおくってごろりとねるだけだから。にんげんってのはばんぶつのれいちょうたあいえないやねえ。そうじゃないかねえ。まあいいやねえ。おたがいにいきてるんだものなあ。これもふしぎなものさ。 まあ一杯やりな。酒でも飲んで元気つけて。生きていなくちゃ申し訳ねえ。せっかく怪我もしずにこうして穴の中に生きているんだからね。まったくだね。ああうめえ酒だね。一杯いくらに着くかね。まるで下の上がおかぐらだ。 ピリピリとしてしびれるぜ、どうさん。いい酒だなあ。酒は百薬の長だぜ。一杯いくらに尽くんだね。ありがたいねえ。重吉は集めた水ガラを出して台の上に置いた。どう座ブロウはすぐそれをもらって火をつけた。 神さんたちは船橋へ魚買いに行ったお前のところは金があっていい金なんかないよもう使い果たしてしまってあと1ヶ月持ちゃいい方だ藤三郎は七輪に木切れを燃やしながら時々重吉に酒を勧めた重吉は 腹がすいていたのですぐ酔ったおもしろい世の中だったな昔はまったくだもうあんな時代にや帰るめえな戻りっこねえやなみんなが酔ってたかって悪く仕上げたんだものね俺は新聞ってものには一杯食ったな 勝った勝ったって勝ったことばかり数字が出てるんだからね「かっ角の戦果」っていうやつを新聞ははんこを押すみたいに毎日書いてやがったものねあれにはうまく引っかかったよあ,あ酒はいいもんだこのごろこんなめでてえ酒を飲んだことはねえ さびしいくらしだったからねもうあといくらもはいきゅうのものをとりにはこられめえと思っていたのさかねもなくなってくるしだいいちきるものもねえしきよこさえいてくれりゃまだなんとかなったんだがねおきよさんはありゃべっぴんだったね いい子だった。昔、赤坂に万流って芸者がいたが、あの写真によく似ていたよ。ぷっくりとして、いい器量だったな。今まで帰ってこねえんじゃ、死んだんだね。だけど、死んだとは見えねえよ。だからさ、 戸籍ほうもまだきよこの死んだのは届けてねえんだ。生きているような気がしてねこの間も日本橋でな夕方ジープに乗っている娘がいてねほんのちょっとすれ違うときだったがそれがきよこに生きうしでね茶色の服を着ていたんで違うんだが。 3月の晩は紫のめいせんのもんぺを着ていたんだからちがうことはたしかだがときどききよこのやつ食べることもできねえでダンスでもしてるんじゃねえかと思ってねえ。浅草生まれでにぎやかなことが好きだからね。ところで。 私たちは釣りにも長いこと行かないね。どこかへ行ってみてえと思うよ、父さん。そうだね。いっぺん行きてえな、なんとかしてね。お前と違って釣り道具だけは持って逃げて、焼けなかったからな。重吉はいい気持ちに酔った。大豆のいったのが魚なのだけれども、重吉には、 だんだんリ宮の夢のような虹色にぼけたものがまぶたの裏をうんさん無償してゆくそのくせ長い人生のお首を牛のように反すうしながら十吉はそのすっぱい反すうの動作に耐えられなくなって小さい声で歌を歌った「だいぶんご機嫌だなあ」。 ああ、めっぽういい気持ちになったぜ持つべきものは友達だ俺はいい気持ちになったんで悲しくなっちまった重吉が拳で涙を拭いた切実に清子に思いが走ってゆく住む家もなく転々としている惨めさが 息苦しくなってきた。重吉は台の上に額をつけた船橋から戻ってきた女将さんにイワシを3尾ほどもらって配給の米だの芋だのを風呂敷に包んで背負うと重吉はすっかり暮れかけた町へ出て行った。 文明が残している最も麗しい伝統の光が廃墟の町に点々とまばたいていたどこかで汽車の音がしているぽーっと汽笛を鳴らしているのが焼け野原の夜空に哀愁を込めて東京の夜の街はこの荒涼とした景色に永遠に膠着しているのだぞ といったように辺りは新幹として時々電車や自動車が走ってゆくだけである夜霧の深い中を重吉はふらふらと四谷見附に歩いていった「おいじいさん何か落ちたぜ」重吉はびっくりしてくり返った学生のような男が立ち止まってたばこに火をつけている。 重吉はきうにが吸いたたた。たがいくなった立ち止まって学生がたばこに火をつけるのを見ていたカチリとかたく巻かれた新しいたばこに火をつける学生の身分がうらやましくてしかたがない重吉は たばこだけは配給をもらい損ねていたので新しい紙巻きのたばこは長い間の魅力であった「旦那いい番ですな学生は驚いたように重吉の姿を透かして見るような格好で「だいぶいい気持ちそうだね」と言った「飲んだんで」「へへへ」 どこか飲むところあるのかいいやなんねえ友達のところでねえ呼ばれたんでさそうかいうらやましいねえ学生は酒を飲んでふらふらしている男に興味もなかったのかタバコの火を12度赤く吸い込むと街灯のポケットに両手を入れてさっさと市ヶ谷の方へ歩いて行ってしまった 重吉はまた芋を落としたなんとなく拾う元気もないもうどうでもいいという気持ちだったすっかり何もかもに疲れきっていたのだただ無性にタバコが吸いたかったもうもうとしたタバコの煙の渦が息のように吸いたかった重吉のそばを ゴーゴーと市電が走ってゆくええあの長靴千円なら話すって軍隊からタダで取ってきて千円だってタダでもらってきたからなおさら高く売りたいのよ二人の若い女がしゃべりながら歩いている二人とも大きな包みを下げている重吉は 歩くことがいやになってしんしんとよぎが冷えてきて酔いもさめてきそうである焼け跡の石辺のところに少しばかり暖かそうな場所を見つけて重吉はそこへ荷物を下ろした肩が軽くなるとまた上機嫌になった体が軽いということは何という気持ちのいいことだろう 重い荷を背負っていると何もかもむしゃくしゃしてしかたがない重吉はとうとう両方のひざ小僧を抱え込んでいた髪にリボンを結んで赤い袴を履いた清子の古風な姿が浮かんでくるどこかでラジオの美しいピアノの音色がしている荒涼とした夜景の中にも 昔の都会の雰囲気が霧の中に舞い上がっていた破れた国の破れた美しさが風のように一瞬通り過ぎていく都会の持つあらゆるものが廃線と同時に省略された蛇のような長いものから芋虫のように 都会のこの大きな不幸な姿は何百人の代議士の雄弁よりも都民を納得させる力がある動くがままに流れるままに破れたままにこよいの町は老けてゆくのだしばらくして重吉にはまた面会者があった「おいおじさん 気分でも悪いのかねダブダブの国民服を着た12歳の男の子が重吉の前に立ち止まった。気分なんか悪かねえよ。酔っ払ってるのかい酔ってなんかいないよ。バカなじじいだなあ。バカなじじいだよ。カラスああ。 かだよ少年は重吉の肩の上に足を乗せたまるで靴磨きの男でもするように重吉はぼんやりと目を上げて静かに少年の足を払いのけた「栄養失調だなじじいはふざけちゃいけないよ家で待ってるよ」。 家なんかないよ。焼けちまったんだよ。おお、お前も焼けちまったのかい。焼けたさ。気持ちよくペラペラと焼けて、灰が残ったっきりさ。どこで焼けたんだい？銀座。おお、銀座。 少年は重吉の風呂敷包みを手でつかむとそのままさっさと暗い方へ足早に行ってしまった重吉は黙って見送っていたあの子供はタバコを持ってやしないかな一口吸わしてくれと言えばよかったと思った少し風が吹き始めた 夜霧の中に赤い灯かりが一つ見える重吉は立ち上がった歩きたくもないのに歩かなければ先が遠い感じである重吉は腰のポケットから財布を出してとある明かりの下で十銭札を2枚出した浅草まで帰らなければならないという意識がはっきりしてくる腹がすいているので 胸がむかむかするようだったポケットに忍ばせてきたさっきの酒の魚の入り豆を重吉は口へ放り込んだ豆をプツンプツンとかんでいると重吉は自分だけでも生き残っていることがうれしかった浅草ではぞっとするほどたくさんの人が死んでいたものだ震災の時なんかどころではなく たくさんの人が焼け焦げて死んでいたが自分はこうして生きているのだと思うと重吉はホクホクするようなうれしさを感じたでっかい飛行機が来て毎日毎夜火の雨を降らさないだけでもほっとした重吉には一人の敵もないのだからあんな大きな飛行機と戦争するわけがないのである 十吉は外国を知らないからたくさんの師弟を兵隊にして戦争をしなければならないわけがないのである十吉は昔の東京の街が懐かしかった四谷見附のそばには三河屋という肉屋があったものだと思った讃岐屋といううなぎ屋も昔はあった今は空爆で跡形もない通りを 重吉はふらふらと歩いてゆく藤三郎が芸者の満龍のようだと言ってくれた美しい孫娘を懐かしがって重吉は今にも両手を広げそうな寂しさを感じていたはげた頭が金物のようにずしりと地面にぶつかった重吉は笑いがこみ上げてくるような 妙な顔で目を細めたちょっと恥ずかしいほど眩しかった遠くに投げ出した足の上をキーキーと強いきしみ方で重いものが通り過ぎた全身が火のように熱くなり重吉はうめいた理解されない急激な痛みが走ったがすぐ静まってゆき 何とも言えない揺らくが全身に満ちてくる地面が石油のようにによってくる重吉はちょっと慰みを凍うようにもがいてみた気が遠くなってゆくうちに重吉の身から血がにじみ出してきた血の量は真理を語っているかのように 電車のレールにも光っていった塹壕の中で最後まで戦った兵士のようにひどい傷つき方だったが重吉は清子の手にも触れたし甘い声も聞いた「おじいちゃんバカだねこんなとこに寝て」「早くおうちへ帰って温かいものでも食べましょう」 お家なんかとっくにやけちまったよベランベ一体どこを歩いてたんだ心配させやがって耳の上でにぎやかな音がした人の声も遠くに聞こえたがそれは夏の日のセミのようでもあった少しずつ時がたち 少しずつ夜が白みかけてきたが都会はまだ動かない夜更けてから輝きわたった月の光が夜更けとともにますます光を増して雪のように辺りは明るかったおごうの包みのなだらかな地面に重吉は穴だらけの直たびの足を出して菰を着せられていた 悲劇的な死に方のようでいて、重吉はまるで名誉の死に方のように仰向いて、顔の上に菰をかぶっていた。ひどい死に方ではなく、全く幸福げな死に方であった。無限の自然の中に、重吉は一つの石のようにそこに長々と寝そべっていた。 やがてまた都会は昨日の繰り返しが夜明けとともに始まり汽車のポーが聞こえてくるであろう。藤三郎はそのうち一人で釣りに行くことであろう。